北の大地で日本酒に魅了されたアメリカ人。とくりでちびちびと飲むのも日本らしくていいですね。北海道大学の入り口です。入りましょう。母国から来たクラーク博士です。 Always be ambitious というやつですね。周りが大自然ですし、街の中でも緑が見えたり、札幌は世界に一番住みやすい街じゃないかなと思います。